イエーイ。お願いします。今日はちゃんとこう、あれですね、髪質改善縮毛矯正。めっちゃパヤパヤしてるんですけど、なんか手先がもう枝毛がひどすぎて、ああ。見てほしいなって思って。ここら辺、はい。中も結構なんかツルツルなんですよね。ああ、そっか。癖でちょっとジリジリしてきた感じがある。あ、いいですね。これが一番なんか強いかもしれないですね。襟足、耳横とか。そうなんですよ。こことかに比べるとその、じりっとした感じがあるんで、ちょっと綺麗に伸ばしていこうかなと思ってますね。新分ぐらいは、このぐらいは多分癖の部分伸びてる。この先も若干ね、バサつきが気になってると思うので、そこもちょっと体幹系の一つずつ綺麗に伸ばして。じゃあまあ、これ見てどうでしょうか。やばい。全然そんな。やばい。こんなくなったから、もうちっちゃく